んこんにちは、フルーティストの岩崎かほです。今日はこちらのね、アネロのリュックにどのぐらいものが入るのか、実際に本番とかで使うものとかを詰めながらご紹介してみたいと思います。それではまずカバン自体の紹介からしましょうかね。よしよし。大きさは私と比べるとこんな感じで、横から見ると厚みはこうなってます。結構しょうとね、四角い感じではあるんですけど、この生地がかなりつるっとしてるので、完全防水ではないんですが、雨には結構強いタイプだと思います。で、個人的に嬉しいのが、リュックなで型の人とかだと肩からね落ちてきちゃったりすると思うんですけど、胸の前で留めるこのね、アウトドア系のリュックだとよくついてますが、ここで留める金具がついてるので安心してしょえるかなと思います。実際にやってみるとこういうことですね。今ちょっと紐とか調整してないんでかなり首キュッてなってますけど、こんな感じでちょっと早歩きとかしてもすぐ落ちてきたりはしないと思います。両サイドにポッケがついてまして、ここはねだいぶ薄いんで、薄めのハンカチとか、最近だったらね携帯式のウエットティッシュとかは入れられるかなと思います。で、こっちにここも薄めではありますが、ペンとかね入れられそうなファスナーがあります。で、このリュック、このね後ろ側もねチャックがあるんですよね。完全に独立した外側のポッケがあります。チャックはねここまでしか開かないので最大限に広げてこういう感じなんですけど、この紐とかで止められるので、ここにもしねパソコンとか入れてひっくり返しても一応相手だとしても落ちないかなと思います。ここはそうですね、薄いから楽譜とかかな、後でちょっと実際に入れてみますけど、楽譜とかパソコンとか入れるのにちょうどいいのかなと思います。じゃあメインの方開けていきます。で、今言う前にちょっと開き始めてましたが、まずこれを開けるとこういう風にベローンとなります。で、こっち側にこれまた小分けのねポッケみたいのが 1,2,3 箇所ついてます。なのでここ何入れたらいいんだろうな、ここはなんかもしかしたら携帯入れるのかな。で、こっち側はここは何でしょうね、名刺とか入れといたら忘れた時とかも使えるかも。アネロパールフルートという風にロゴが入っています。で、もう一段階ここを開けるとこのね中がこんな感じになってます。ここにフルートを入れて、でガタガタしないようにマジックテープの留めるのがついているものです。結構蓋はねバーンって開くので、物を入れたり出したりするのは結構出しやすいかもしれません。で、この内蓋がねあることによってこう中身がいきなりバンって出ないように必要になってます。でもこれね気をつけないと外側のチャックのみ閉めることも可能なので、中閉めたつもりでこう行くとこうベーンって出ちゃうので、ちゃんと分かれているこのね内側のチャックも閉めて、こっちの外も閉めるというふうに徹底した方がいいかなと使っていて思いました。今んとこそれでバーンって出ちゃったことないんですけど、慌ててるとね外しか閉めないこともあるかなと思うので、ちゃんとね二重になってるので、二重になってるから雨にも割と強いし、楽器入れてても安全だと思うので、そこはねカバンの仕組みに従ってちゃんと閉めた方がいいかなと思います。じゃあ実際どんなぐらい入るのかっていうのをねちょっとやってみたいと思います。ちなみにうちのプーさんとかも入るかな、ちょっとプーさん
試しに入ってみて送るよ。あ、ちょっとちょっときついけど、ちょっときついけど入りますね、プーさん。プーさんも行けました。ちょっとはみ出てるけど、あのふんわりしてるんで、あの塞いじゃえば行けますね。プーさんを持っていくことも可能ということが分かりました。はい、ちょっとふざけてないで実際に入れてみたいと思います。まず楽器ですね。楽器忘れたらどうにもならないので、まずじゃあ楽器から入れてみます。こんな感じで筒のこのメッシュのやつに近くで見るとこんな感じです。通してこのマジックテープの動かないようにするもので止めると、かなりねしっかり、まあ、縦方向はもちろん動きますが、横はねこのしっかりと マジックテープで留めることができるので安定感があります。はい、というわけでまず楽器系のもの、あと掃除棒とか布とかを、まあ、入れて、まだ余裕ですね、全然閉まります。じゃあ次、たまにね譜面台を持っていかなきゃいけない本番とかあったりするので、譜面台、はい、譜面台はこっちの横に入れてみました。これもねあの譜面台そのまま長さ入りますね。で横の空いてるマジックテープとメッシュの筒に通したので、これもあまりガタガタしないで持てるかなと思います。じゃあ次、結構これで量が一気に増えますが、本番用の靴ですね。で私あの背がすごい低いんで、本番靴大体いつもこれなんですけど、かなりねあの分厚いやつを履いてます。これ入るかな、ちゃんと袋に入れたらねこんな感じになるんですが、よいしょ、あ、いけますね。結構ね、カバンの横の厚みがあるおかげで、この上から靴入れてもまだいけそうです。じゃあ次、まあ、靴を履くということは、まあ、ドレスもねこの靴履くってことはドレス着るときなんで、まあ、最近だと私はこういうパニエを履かなくて大丈夫なこうストンとしたタイプのものを本番で着ることが多いので、これもじゃあ入れてみます。あ、ちょっとこのハンガーがあるときついかもしれないな。ハンガーから出して普通のビニール袋に入れてから入れてみます。ちょっと結構パンパンになってきたけど、まあ、私の場合靴の厚みが人の3倍ぐらいあるので、そこを除けばいけるか。パンパンだけど、なんとかしまいましたね。こんだけ入れば本番割と助かるな。よいしょ、あ、いけましたね。ちょっとあのちょっと実際のカバンよりここになんか出っ張りができちゃってるけど、いけますね。じゃあ最後とどめです。とどめにこの一番後ろのここに、最近私は楽譜をね iPad を使ってるので iPad を入れてみたいと思います。いけるか、よいしょ、完成。ちょっと重さ的にはね、まあ、カバンがいくら軽いとはいえだいぶ物を詰め込んでおりますので重たいかもしれませんが、ちゃんと中入りました。さすがにね、あのここにお財布とか入れるのは結構あの取り出しにくいっていうか、こんだけパンパン詰めちゃうとあのすぐ出せなくて困ると思うので、小さめのねトートバッグ持ってれば、まあ、携帯、お財布、鍵とかは、まあ、そっちで持って、まあ衣装などなどはこれ1個で、まあ、両手がね空いてるっていうのは電車乗るときとかもね結構助かると思うので、あとやっぱり手で持ってるよりは背中に背負ってた方が軽いですね。まあ、さっきも言ったように私の本番靴が多分普通の人が履いてるやつの 2,3 倍厚みがあってだいぶかさばる靴なので、
まあ、これがねもうちょっと普通にヒールが、まあ、3センチとか5センチとかの靴だったら多分余裕があるんじゃないかなというふうに思います。というわけで実際にアネルのカバンにいろいろ詰め込んでどのぐらい入るのか検証をしてみたでした。最後まで動画見てくださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。